ハロー、こんばんは。どうも、町田ジョギニーハマです。はい、現在1月3日月曜日の午前3時27分ですね。はい、先ほどようやく母が寝ましたが、今この間に赤目が切るの11は撮影なしで見て、12を撮影してみて、13は撮影なしで見ました。さあ、ここからは鬼滅の刃の遊郭編5話ですね、いきたいと思います。少しでもね、声が出せる状態で撮りたかったんで。はい、母が寝るのを待ってました。はい、では自己紹介。僕はマジラジオゲにハマっています。一升瓶に乗ってジャグリングしてハーモニカン、そしてタンバリンを叩く世界唯一の技の持ち主。はい、この本の著者であり、現在40歳、芸歴16年目のマジラジオゲにパフォーマーをやってます。やればできる、諦めない、これを伝えたくて、25歳で会社員を辞めてマジシャンになり、その後パフォーマーになり、主に子供たちの前で勝負してますが、現在コロナの影響でほぼ無職状態、貯金切り崩して生活してます。今月の仕事1本しかないです。超やばいです。めちゃくちゃ自粛してます。そんな中でアニメにハマって、約1年9ヶ月で530作品ほど見てきました。気づけばアニメリアク職人と名乗り、今はアニメリアクターを真剣にやってるんで、ぜひ応援お願いします。で、僕の自己紹介、ホームページ、SNS、各種 PV、プロフィールなど全て説明文にあるんで、ぜひ見てください。で、過去のアニメリアクションに関しては再生リストに作品別にまとめてますが、ほとんど過去の動画ありません。ほとんど消えてます。理由は最後に説明します。で、ジャグリングパフォーマンス雑談という再生リストには、僕のダイジェスト、パフォーマンスダイジェスト、練習動画だとか、あとはアニメのランキングだとか、おすすめ動画など載っけてるんでね、ぜひそちらもチェックしてみてください。いや、そちらこそお願いします。はい、で、今年9月頃にはでかい発表があると思います。で、お楽しみに。いきましょう。アベマ TV です。3、2、1、スタート。さあ、炭治郎がね、怠慢ですね。ダキか、ダキとね。これは誰？これ平鶴か。マキオどうなったんだろうね。マキオも帯の中にいるのかな。いや、前回はね、ちょっと恋夏花魁がいい人でしたね。やはりかな、鬼滅の刃が、アベマ TV で、視聴ナンバーワンになってますね、アニメの。手に行くぜ。
夏のね。とりあえず、伊之助とね、渦井が。気づいた。地面の下。渦井天元は音の呼吸なんや。鎧なんとかさやね。神神楽を出すのね、ここで。おお、残像剣みたいなもん。おお、ケンシロウか、スローすぎてあくびが出るぜという名言ありますからね、北斗の拳で。
キヨちゃんってこんな可愛かったっけ？ ああ、こういうやつさんね。宇髄天元、ほんでどうなんだった？宇髄天元。少し時を遡って、荻本屋。荻本屋は、まあ、さらに猿之助とかね。京極屋が、善逸か。この音に臼井は反応したんかな？ミミズやないか。もう一人誰だっけ？はあ。ああ、全員いつもおるな。これはダキこれ。タモーメンみたいな鳥よ。あ、違うな、部下か。
ウジが来るか。お。遠山奈美さんか。すまんね、すまん。遠山奈緒さんの子やね。どこにおんねん、本体。全員好きだ。前日に刀を運んだら、ああ、ムキムキネズミ。コントかな、これ。うずいやね、うずいが来たね。来たね、うずい。ああ、来た来た、うずい天元来たぞ。終わり。そっか、だから宇髄の一言で人生観が変わったのね。
え、もうこれ鬼瞬殺したんかな。妻がかわいい。おお、タイトル回収。いいね。あ、遠山奈央さんと種崎あつみさん、響けユーフォニアムやで。のぞみぞやないか。のぞみぞですよ。まさかの、ねえ。え、誰が種崎さんやった？マキオ？いやー、でもちょっと最後の渦井ちょっとサブイボやな。サブイボ、ちょっとわかりにくいと思いますけども。サブイボです。わかりにくいな。さあ、一方、炭治郎がどないなってんのかね。気になるな。はい、ということで、まあ、今回、まあ、炭治郎がね、火の神神楽を、なんとか連発で出したかな。やけど、遅い。あ、首が出るわ、というだけね。北斗の拳のセリフですわ。スローすぎてあくびが出るぜ、っていうね、ケンシロウの名言があるんですけども。まあ、それはいいとして、ちょっとキャストを見たい。のぞみぞが一体、妻が遠山奈央さんで、マキオが石上静香さん。あ、ひなつるが種崎さんね。いやー、まさかのぞみぞをここで見れるとはね。これ、響けユーフォニアもわからない人からしたら、何のこっちゃわからんと思いますけども。まあ、それは置いておきまして。いや、まさかね、その渦井が、まず、ひなつるを見つけたんか。ひなつるはなんか毒を飲んで、何、抜けようと思ったけど、ダキに何、帯を渡されて。結局なんかそれがどうなったりとかな、なんか監視されてたかな、何だか言ってたかな、帯で、ちょっと忘れましたけど。で、渦井がまあ、鬼を探してたところ、地面から音が聞こえてきた、これ何の音かな、というところで、ドカーンと一発。で、その音を聞いた、ダキがうるさいな、みたいなの言ってましたけどね。で、炭治郎と、ヒノカミ神楽の、炭治郎が火の神から炸裂させたけども、まあまあ全然でしたね。で、刃こぼれしてたと。で、過去の回想みたいなの出てましたけど、熱が上がってたら火の神神楽を使えるとか、ちょっとまあようわからんかったですけどね。まあ、どう使ったものの、まあ当然倒せるわけもなくって感じでしたね。で、伊之助が、京極屋で、暴れてて、おかみさんやったっけな、キャー言ってたおもろかったですね。まさか関節外したあんなね、土をミミズみたいに掘っていくとはね、掘っていくというか、ね、張っていくとはね。で、地下に閉じ込めてたのね、帯で、閉じ込めた人たちを。で、あれは部下の鬼は、あれは強いんかな、どうなのね。
まあそういうの、伊之助が結構いい仕事をしてくれましたね。で、そこに妻と、マキオが、いや、マキオやっと出てきたなと思って。その、マキオ確か1話やったかな。1話でね、もう縛られてましたもんね。妻はどっから出てきたんかな。まあまあまあ、ちょっとわからんかったけど、妻が可愛かった。今回妻が可愛かった。まあ、いうことでね、うずいが、色男でしたね。お前らの命が1番で、2番が民で、3番が俺だと。1番、お前らがの命が一番大事だからだよとか言ってましたね。かっこいいね。これ流行るんちゃいますか、今後。さあ、ほんで、これからド派手に行こうぜってね、サブタイトルを回収というね、なかなか、サブイボーンの展開でした。おもろかったです。さあ、炭治郎が果たしてね、どないなってんのかね、ダキとの戦いが気になるところですね。はい、ということで、鬼滅の刃、遊郭編の5話でした。よかったらチャンネル登録、高評価お願いいたします。はい、ここから最後の挨拶しますんで、興味ない方はここで切ってくださいね。はい、おととしの3月ですね、もうことごとく仕事がなくなりまして、貯金をなるべく持たそうと思って家に引きこもるようになったんですけども、そんな中でアニメにハマってバルチャーバーガーデンを見始めて、その10話のリアクション動画を投稿したことで、リアクション動画スタートして、今1年10ヶ月目ですが、残念ながら1年7ヶ月目の時に1年5ヶ月分大量に動画を失いました。詳しくは10月5日6日の僕の生配信のアーカイブにあるんで、よかったら見てってください。で、ウマ娘がね、かなり再生されてたんで、これが消えたことで今はね、もう再生数伸びひんわ、チャンネル登録も伸びひんわで、かなり匍匐前進をずっとしてる感覚。しかも僕はワンルームで母と同居ということで、こんなことをしないと撮影ができない。基本的に起きてる間はもう無理なんですけどね。まず、まあ、工夫をしながらなんとかやってます。はい、なんでリアクター的には大ハンデがあります。ただここ、家主は僕です。家賃光熱費僕が払ってますんでね。はい、ただ、まあ、そんなハンデやろうがね、受けた大ダメージは根性だけでぶっ飛ばしてると思ってね、この鉢巻き巻いてから気合ずっと入ってるんで、もう僕は負けない、折れない、くじけない、ね、やめないってことでね、なんとか、ほんまに根性だけで続けていってますんで、ぜひ応援してってください。で、アニメディレクターとしてね、僕を知っていただいた方4人がね、僕のショーをほんまに見に来てくださったので、まあ、僕は今後ともね、なんとか、まあ、家にいることが多いと思うんで、撮れるときにこうやって動画を撮ってガンガンアップしますんで、再生数本もゴミクズ、ミジンコレベルですけどもね、投稿本数だけでは誰にも負けへんぞと思ってやってますんで、まあ、本数にぜひ注目してください。やればできる、諦めない感じ取っていただければなと思ってます。その上でまた一人でも多くの方にね、僕を知っていただいて、ショーを見に来てくれたらいいなと思っておりますんで、ぜひですね、応援よろしくお願いします。ホームページと PV ぜひとも見てやってください。はい、最後までどうもありがとうございました。以上、マジラジオ芸人浜でした。それでは。